こんにちは、えいちゃんちゃんです。今、東京の池袋のサンシャイン60の、60階展望台に来ております。今日ですね、こちらがですね、海抜251メートルということです。建物は一応こうなってて、ここでなんか 3D のなんか映像がショーが見られるんですけども、ちょっとこういう感じですね。豊島シティオフィス、こんな感じで、あっちに山々が見えますね。ちょっと拡大しますけども、山がちょっと見えますね。こっちにスカイツリーが見える。スカイツリーがそびえてるな。スカイツリーがそびえてる。あっちの方海の方だな。こっちが足立区だ。こっちにあれだ、なんだ、こう詳しく見えるわ。こう詳しくだ。
これさっき見に行ったとこなんですけど、豊島区の清掃工場ですね。ちょっとさっきのあの動画に続きますけども、こちら清掃工場でした。答えは高く建物にして、煙が街の人に被害がないようにしてるんですね。あそこすげえわ。西武のデパートと東武とかルミネがあるな。真下が高速だな。ちょっと行ってくるとちょっと遅くなってるな。こっちが東部で、こっちが西部、こっちが、東口で、こっちが西口です。新宿の、副都心が見えますね。ビル群があります。あそこは新宿ですね。こっちはあれだな、ビルがそびえてるな。ちょっと逆光になってるからあれだけど、暗くなってるけどこんな感じですね。ショップですね。ショップがあります。とりあえずここが最後みたいですね。ちょっとこっち行きまして、でちょっと一周したんで、ここで一回ちょっとトイレに行きたいと思います。でサンシャイン60 の、 あの上空でちょっとトイレに入りたいと思います。でこれで一旦ちょっと閉めます。ありがとうございました。